後志地方に記録的短時間大雨情報が発表されました。北海道内京極町付近で約100ミリの雨が降ったということで、記録的な雨が降ったという情報が入っております。ここで現在皆さんからいただいているお天気報告も確認していきましょう。北海道道央付近、京極町付近の現在の雨雲の様子を見ていきますと、黄色や赤色の活発な雨雲の元となっていますね。こちらでは雨の降り方も、札幌付近からいただいているご報告を見てもザーザーレベルやゴーという強い雨の降り方となっています。14時10分までの1時間に北海道京極町付近で記録的な雨が降りました。解析雨量で約100ミリとなっています。京極町付近で解析雨量約100ミリの雨が降ったという情報が入っております。この先の雨雲の動きについて見ていきたいと思います。レーダーで見ていきますと、今後も東へと雨雲が動いていきそうですね。まとまった雨雲がさらに東へと拡大していく予想となっています。一部では活発な雨雲が通過していく予想もされていますので、雨の降り方が強まる恐れがありそうです。